ソロルです。本日よろしくお願いします。マフマフと申します。みんなの彼氏ベラダです。うわいいな、いいすごい、今年の目標はソラルさんを倒すことです。おお、よろしくお願いします。お前一緒。坂田です。イエーイ。おい坂田、前髪どこ行ったん？前髪あのちぎられた、さっき。ああそうなの。そうそうか、さっき通りかかりのスタッフに、あ今もおい後ろのクソガキやめろ一番びっくりしたのはやっぱ坂田の前髪がどっかに行ってたこと、まあ、ないけどね、うん、いじるなや、恥ずかしくなってきた。落としたんじゃないの？頭の上乗ってる。顔赤くなってきた。乗ってるよ頭。やばいやばい、誰まあ負けることはないから別に。おやっぱビッグマウスソラルいいっすねやめてなんか二人でバチバチソラルさんはどんな相手を選んで自分のテリトリーに置いているんでしょう。ソラルさんはあーこいつ二流だなと思う相手を、うん、いやお前が言うなら多分そうなんだろうそうですか、当たってるという字。 あーこいつ格下だな同じじゃねえか雑魚だなと思って自分のテリトリーに、はい、嘘がないタイプ。自分の思い通りに動いてくれそうだな。やったやった、格下二流雑魚でしょ。やったそれ、あれやってはねえよ。ほぼ合ってるじゃん。合ってない、この差に合ってるよ。皆さんかなり惜しいんですが全員×でございます。ダメなの。 0.5 自分に利益があると思えばリーダーシップも発揮して後輩の面倒見もよく、周りからお手られると調子に乗るタイプなので、調子に乗るタイプ。任務活動されるなら他の人は逆にそれを利用して僕たちソラル君の言うことを聞いていますというアピールやおだてを強めにするとソラルさんのやる気が信頼を引き出して。え俺ソラルさんに可愛がられたことないな。可愛がるタイプなんですか後輩。ね、可愛がるタイプだね。まあ、占い的には可愛がるタイプだそうです。だと思う。ここはお前は喧嘩打ってくるからだ。プロレス仕掛けてくるからだ。してないっす。神。神。あーしまった。尊敬って普通に書いてた。おい神に決まってるだろ。神だよ。神か。神と呼べ。うわー恥ずかしい。マフマフのこと何も分かってないな。俺のこと神だと思ってないの。マフマフさんは例えるなら家でものすごく勉強しているのにテストの日に俺テスト勉強全然してないよと周りに言いまくってめちゃめちゃいい点数を取る感じを一生続けている人だそうです。無駄にクールぶっているのがあだとなり相手に誤解され何を考えているのかわからない変な人だと思われて自分を飾らずに相手に自分の本音や本質をちゃんと伝えられるようにすると運が開けるそうですよ。なんかダサいやつだなお前な。やちょっとね、ちょっとさかっこいいと思われたいってかっこ悪いのよ、ね、いや占いよ。中二病、いやひどいな。いきなりバリ雑言がひどいわ。なかなか何にめちゃめちゃ弱いんでしょう。仕事しなさい。暴力てるからね。ではなぜ暴力にしたんですか。確かにちっちゃいじゃないですかやっぱり身長舐められてるぞ隠したかと思われてる。第1問目は正解なんだって。隠したらやっぱりくすぐりです。なるほどね。名前舐めてんのか。いやマジで、いやマジで確かめてみればわかる。まあまあぜひ、まあ、あー一部のリスナー喜ぶなこれ。ちょっとさ服がさ複雑なんよ。もういいもういいもういいやめてくれ。もういいのよ。本番にめちゃくちゃ弱いそう。実はあ皆さんディスられてるよ。まあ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 、そんなこと思ってないよ。本番に弱いんじゃいつもって。それではご本人回答してください。いやすごいですね。僕も本番にめちゃくちゃ弱い。きたー。えすごいすごい。はいここ仲良し仲良し点くださーいやっぱり本番仲良し点くださーい。プレッシャーにめちゃめちゃ弱いでした。どうですか、どうですか、当たってますか。いや当たってはない。いやいやだって本番言い方じゃん。もうニュアンスじゃん。では本番正解です。やったー。マジで正解か。やっとね正解者が出ました。くすぐりは、暴力は暴力、ニアピンじゃないですか。暴力もプレッシャーかかるよね。全然違います。今後は自分が学んできたことや知識を他人や仲間のために役立てると人生がいい方向に進んでいくそうです。ユニットやグループ活動はどんどんやった方がいいそうです。ここまではいかがですか。何を大事にするといいんでしょう。このお題聞いて俺チンポジしか出てこんかった何つった今。熱い
お前書こう、ね、書こう書こうぜ。お前マジ俺の思考が、お前マジやりやがったら人のチャンネルで。お前マジやりやがった。聞いときゃよかった。いや聞かないで。なんだろうな。いやさあだ、前髪どこ行ったの。いや切り開いた。自分に前髪を大事にした方がいいじゃない。前髪だよなやっぱこれ。熱かった今。いやバカだな、汗かいた。すごい自業自得だよ。怒られる、うん、本当にダメだよあれは。なんつったんだよ、もう一回言ってみ。聞いてなかった。ダメダメダメ、もう忘れて。あちあとで。はい、フレンズです。おお、まず気になるんですよ。だってずっとお前の前髪さ、前上に飛んでんだもん。いいだろ別に、おしゃれだろうが。なんで上に飛ばしたんだよ。教えてやれよこいつに、この髪型のおしゃれさを。さあもういじるないじるない、映さなくていい。映さなくていいも恥ずかしい。まあ居場所ですね、場所を大事にすると。あでもちょっと俺と方向性近いね。違います。やめて、バチらないでいただいて。場所ですね、はい、場所ね。やっぱこうグループとか結構やっぱ大事にしてくれるんで、うん、特にそういう居場所っていう意味のこう場所です。コンビニとかね、プレイスですね本当に。コンビニ、コンビニ。なんだそれ。いきます。居場所です。おいしょー。おい、逆だ。おい、オッケー、これよ。そう、結託してんじゃねえの。いやいやいや、横から見たやろこうやって、カメラの回ってないときこうやって何 て書いたのって。でもね、本当にそれはさ同じなんですよ。僕はあの友達とか、うん、そのいろんな意味を含めての居場所って書きました。そ、う、れ、ん、さんとこさんに。じゃあ松葉以外は結構一緒です。同じようなこと、はい、前髪を、前髪違うわ。違う。ベストだと思う仲間を大事。おっしゃ、おー、来たー。これ合ってます。これは文句なしでしょ。でもさっき僕ソラルさんと一緒って言いましたよね多分。いや違う違う違う、場所と仲間は違うだろ。全然だって発表した時言ったもん。いやいや、グループ前にね、2人だもんね。2人はコンビ。ソラルさんだけです。OK、はい、おめでとうございます。おー、ぶっ壊そうぜこれ。俺俺これ KEY。 さあ取っていただきたいと思いますよ。俺14の頃まで南国で育ってたから、マンゴーはもう大体食べ尽くした。めちゃめちゃ嘘つきや、そうなんだ、うん、嘘つくんですね、ソラルさん。ではいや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 、ちなみに高い方のマンゴーは千引き屋さんで1つ2000円です、うん、A だろ。酸っぱい。いや言うなや。思っても言うなや。黙っとけ。絶対こうだろうな。お前こそスタッフに嫌われてしまう。も物が違った、うん、どうぞ。こちらも簡単な問題でしたよね。いやちょっと余裕すぎます、まあ、食べ物系は僕らやめた方がいいですもん。そうね、ちょっと一撃で分かっちゃいますね、うんうん、俺の一撃では分かってしまうと。俺の食うね。こちらは一つは麦茶、うん、でもちょっと俺も違ったかも。もう一つはめんつゆです。せーの、A、よし。代表者を一人決めていただけますか。どういうこと。飲むってこと。飲むってことか。正解です。自信ある浦田さん行くべき。まあいいっすよ。まあそうだね、一番自信ありそう。じゃあ飲み干しでいい。 B の方を飲んでいただいて。 B じゃねえだろ。え、飲んでね。え、まさかミスった。え、ミスった。やった、麦茶。はい、ということで正解は A でした。ドリンク側にね。いやそうだよね。ただマイナスポイントになってしまいますよ。であれば0ポイントです。いや本当にわからん。なんて言った。配信中にずっと英語さして。マジで自分の評価気にすんだよ。さあ C です。うわやっぱりそっか。青缶スプレーっぽかったな、C。でもこんな匂いなんだ。おばあちゃんちの匂いやん、C。ねえ、こいつ。あ、なるほどね。あ、匂いもするもんね、確かに。うんうん。さあ、それではですね、札をお持ちいただけますか。うん、でも A も、 A まだ食べてないんだ。食べてみて。A 食べてみる。A 食べてみてもらって決める。しっかりしすぎて食えんだろ。だ食うなって。絵を描くのが好きな4歳の男の子。4歳の男の子。名前はね、いおりくんっていうんです。いおりくんのお父さんは、プロのデザイナーです。すげえ。マジか。僕が一番決め手になったのはここの上部分、黄色だよね。黄色のはみ出しがあるんです、うん、リアルすぎたなって思いました。 B の書いてある位置が右下で、まあ、真ん中じゃないよね確かに。そう、なんか画用紙があった時に上まで手届かないかなみたいな。 A は絶対おっさんの絵だと思うんですよ。俺が子供の時に動物の絵とか描いてる時に動物の絵のそのままの色の絵で描いてなくて、白いキツネの絵とかをピンクのクレヨンとかで描いてたんだよね。俺も自分の好きな色で描いたってこと。そう。それでは正解を発表します。その動物の色をそのまま描いちゃうのは大人っぽいなと思ったから俺は C にしました。俺らが当たってるよ。頼む。俺らよ。いやなんか俺ダメな気がする。大丈夫大丈夫。頼む。負けたら、間違っていたらマイナス2ポイントになります。
あ、X、本物の幼稚園児の絵は頼む B です。うわ、 B だー、 やったー、 やったー、 やったー。 お前何がこの黄色い線がリアルすぎるんだよな。 だよー、 俺は絶対 C だと思ったのに。 俺は色合いは何、どうした、うるせー、お前だって A で悩んでたろ。 A はねえよ。でも早くしろよ、はい、なんか犯罪チックにやりそう。森さん、俺さ早く来ました。はい、みんなの前でライブしたい。動画いっぱいあげたい。そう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 、俺の好きな女子高生の動画女子高生の動画いっぱいあげたい。もう犯罪だわ。いやいやいやうほー、今年の俺の目標は俺の好きな女子高生、今すぐお前にキスしたい。それでした。あざーす。動画出てこんかったよ。動画は出てこんかった。動画出てこんかったっけ。動画出てこんかった。私は俺の目標はもういいよ、俺の好きな女子高生、いいだろお前にキスしたい。なんで死んだよ、こんなことやんなきゃいけねえんだよ。まだ運方が上がったね。いやいや、いいね、ダメだすんだよ、あんなに頑張ったのに。あと2倍は上がったかな、はい。喜んでる。もうちょっと聞いて。大喜びしてる。今後ともよろしくお願いいたします。バイバイ。うざ。はい、じゃあ坂田お願いします。あ、もう全部リーダーが言った。以上です。はあ。あら、おい。あら。あ、もうなんかそういう感じだ。あ。はい。懐かしいね。ね。